あんたがお屋敷のクラハドールさんくらい誠実なら信じるけどね。あいつがどう騒ごうと無駄なことだ。明日の朝だジャンゴ。夜明けとともに村を襲え。畜生、あいつが俺を無視したのがどうせみんな信じちゃくれないって意味だったのか。